まだ来てないみたい。バレンタインチョコ喜んでもらえるかな。ふふふ、大魔気アコ漆黒の闇から、ババーンと登場。お待たせ、マシロちゃん。アコちゃん、ロッカちゃん、ごめんね、日直の仕事が長引いて待たせちゃったよね。ううん、私も今着いたところだから。今日は突然呼び出しちゃってごめんね。ううん、私たちもちょうどマシロちゃんに会いたいなって思ってたところだから。そうそう、むしろナイスタイミングって感じ。それでマシロの用事って？今日は渡したいものがあって連絡したんだ。これバレンタインチョコなんだけど。アコたちに？マシロありがとう。大切に食べるね。開けてもいい？どんなチョコかな。これはフェアリーレジェンズのマシュラミだ。てらかわいい。すっごくよくできてる。耳のこの部分なんてそっくりだよ。よかった、喜んでもらえて。それね、作るときチョコを削るのが大変だったんだ。これ真っ白な手作りなの？真っ白ちゃん、チョコを作るの上手なんだね。すごいな。そんなことないよ。つくしちゃんやななみちゃんに教えてもらってなんとかできた感じ。あのね、実はアコたちも真っ白に渡したいものがあるんだ。これ私たちからもバレンタインのチョコ、よかったらもらってほしいな。私に？いいの？もちろん、ロッカとね、絶対真っ白に渡そうって話してたんだ。そうなんだ。すっごく嬉しい。アコちゃん、ロックちゃん、ありがとう。どういたしまして。あれ、マシロちゃん、バッグの中にもう一個チョコあるけど。あ、これはその霞さんに渡したいと思って持ってるんだけど、なかなか渡す勇気が出ないっていうか。そっか、マシロちゃんも同じだったんだね。同じ？実は私も霞先輩にチョコを渡したいと思ったんだけど、なかなか勇気が出なくて。そしたらアコちゃんが一緒についてきてくれるって言ってくれて。マシロちゃん、よかったら私たちと一緒にこれから渡しに行かない？いいの？行きたい。私も一緒に行かせて。それじゃ早速今から霞のところに行こっか。チャットでどこにいるか聞くから待っててね。あれ、ロック、マシロちゃんにアコ、こんなところで会うなんて偶然だね。かすみ先輩。あ、かすみだ、ナイスタイミング。みんなで何してるの？私も混ぜて。かすみさんはこれから練習ですか？うん、次のライブがサークルであるから、その打ち合わせなんだ。そうなんですね。ほらほら、ロッカ、マシロ、今はチャンスだよ。チャンス？ロックちゃん、お先にどうぞ。私はその後でいいっていうか。私から？そんな遠慮しなくていいよ。ほら、マシロちゃんこそお先にどうぞ。本当に大丈夫だから、ロックちゃんからお願い。私だって心の準備できてないよ。マシロちゃんから。
ロック足がストップ。そんなことしてる場合じゃないでしょ。ごめん。それじゃあみんなで一緒に渡そう。せーので行くよ。いい？うん。せーの。どうぞ。バレンタインチョコだよ。くれるの？マシロちゃん、ロック、アコ、ありがとう。ぎゅー。かすみさん、苦しいです。かすみ先輩、周りの人が見てますよ。だって嬉しいんだもん。ねえねえ、食べてもいい？もちろんです。やったー。そうだ、打ち合わせが終わったらみんなでプチチョコパーティーしない？かすみさんとパーティー。はい、ぜひ。それじゃあそれじゃあ早速飲み物買いに行こう。うん、それじゃあかすみ先輩、楽しみに待ってますね。マリナさん、こんにちは。あれ、マシロちゃん、こんにちは。今日は予約入ってないけど、どうしたの？その…これ、マリナさんにバレンタインチョコを渡したくて。え？私にくれるの？ああ、マシロちゃん、ありがとう。嬉しいな。トーコちゃんから聞いたよ。みんなでチョコを作ったんだよね。はい、みんなのおかげでなんとか作ることができました。最初は料理なんてほとんどしたことがなかったので不安で包丁を使うのも怖かったんですけど、でもみんなが気にかけてくれたり、いろいろアドバイスしてくれたおかげでちょっとずつできるようになりました。よかったね。マシロちゃんはどんなチョコを作ったの？私はフェアリーレジェンズっていう小説に出てくるキャラクターのチョコを作りました。マシュラビっていうキャラクターなんですけど、とっても大好きなキャラなので完成した時はすごく嬉しかったです。わかるわかる。完成した時ってすごく達成感あるよね。私も高校生の時みんなでチョコ作りしたけど、いろいろこだわった記憶があるな。わかります。あと作ってる最中いろいろつまんじゃったりもしました。あるある。食べ過ぎてお腹いっぱいになっちゃったり。でもそういうのも含めてみんなで作るのって楽しいよね。はい。あと何よりチョコ交換した時、みんなが私のチョコをすごく美味しいって言って喜んでくれたのが特に嬉しかったです。やってみるまでは少し不安だったけど、今思うとチョコ作り挑戦してみてよかったです。頑張ったね、マシロちゃん。はい。じゃあそろそろ行きますね。この後練習があるので。うん、チョコレートもありがとう。じゃあ頑張ってね。